うん。暗い、ちょっと薄暗いうちからこのうち入って、こんなのが結構釣れてますね。ヤマメ綺麗ですね。ああ、当たるんだけどちっちゃそうですね。肘の先こう加えて動いてんだろうな。針も大きいしな。追い込まないですね。これはもうついてる感じだな。今のヘリが出てるのね。今日に降ると出るのかな。ここに張り付いてるのは見えるんですけどね、なかなか来てくれないですね。
スのタイミングはなかなか難しいですよね。全部すっぽ抜けるの。生地だからかな。ちょっと微動もしながらスパンと切ってくれるのかな。余裕なのかな。ちっちゃいね。見てもこんなもんってとこですね。全然ちっちゃいな。ちっちゃい。